タのウェリンのピットバナで少し劣勢にも移りましたが、なんとか定段についていって枠番通りの並びとなっています。バックストレッチ側です。開催2日目を迎えているスポーツ日本杯争奪ビーナスシリーズ第11戦、レースはここから後半カードに入ります。後半最初7レースの予選競争です。相変わらずこの時間帯も対岸からの風がメインという状況、そしてこのたっぷりの日差しの下での戦いです。動きはなく枠番通り、1コース真っ先に直線コース入ってきたのは1番の矢野マリナ。ここまでは大敗続きですが、復帰せず初勝利となるでしょうか。1コース1番の矢野マリナ、2コース2番の佐藤ほのか、内枠2人強の2走目、枠番通りに3コース3番の田之上凛、今日は1回走りです。そして前半陰線勝利、4コース角1、4番の清水亜美、どうやら清水が人気の中心に押されたようです。昨日角まくりで勝利、5コース5番の飯塚響、初日は2着2本の滑り出し、6番渡辺真奈美、6コースです。3対3の枠なり、1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。1コース遅れば、おお、4コース5コース、ああ4番清水どうかな、1周1マークですが、うわー、もったいない、痛恨のコールがあります。なおファンの皆様にお知らせいたします。4番清水亜美、5番の飯塚響両選手フライング変換欠場、4番清水、5番の飯塚両選手フライング変換欠場です。4番5番の組に関する船券投票券は変換となります。お手持ちの投票券、着順確定まではお捨てにならず大切にお持ちになっていてください。まさかのスリットオーバーは4番清水、5番の飯塚両選手、2周1マークの旋回です。先頭3番の田之上、外回る2番の佐藤が2番手、内運ぶ6番の渡辺が3番手、1番矢の4番手です。4艇の競争、3番2番6番の上位体系、2周2マークへ向かっていきます。2周2マーク、先頭3番の田之上凛、そして2番手2番の佐藤ほのか、変わらず6番の渡辺真奈美が3番手、1番矢の4番手。レースは最終周回に入って7レース勝ちました。3号艇田之上凛選手です。お疲れ様でした。ありがとうございます。初白星が上がりましたね。はい、よかったです。それではレースを振り返っていきます。はい、第7レース進入内から1、2、3、ダッシュ4、5、6、田之上選手は3コースからの戦いでした。ちょっとスタートが早い点もありましたが、田之上選手はまあコンマ1例ぐらいのスタートだったようですが、スタートどうでしたか。本番全然遅れた感じはしなかったんですけど、やっぱ外が早かったんでちょっと焦っちゃいました。はい、そして3コースからは初めての戦いだったんですよね。はい、そして徳山も初出走ということですが、どうですか、レースしてみて。徳山の水面はやっぱり地元が住之江なんで、水面が柔らかくて乗りやすいなっていう感じはします。そして2マークさせていきました。こう競った時の足っていうのはどんな感じなんでしょうか。直線が結構いいんで、今みたいに競った時にやっぱ有利にレース進めたかなと思います。うん、そして2周1マーク先に回っていきました。ここまでレースしてみた感じ、どのような評価になりますか。船足としては全体的にバランスもいいし、特に乗り心地がめちゃめちゃいいのでレースしやすいです。それではこの後は何か調整は考えてありますか。ちょっと回転が下がってきている感じがするんで、そこ微調整だけしていこうかなと思います。はい、わかりました。それでは最後にファンの皆様一言お願いします。はい、今節また船券に絡めるように精一杯頑張ります。よろしくお願いします。それではカメラサインをお願いします。徳山初出走、徳山のカメラさんは初めてですよね。初めてです。記念の1枚となりました。はい、第7レース勝ちました3号艇田之上凛選手です。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。第7レース予選の競争成績です。1着3番田之上凛、2着2番佐藤ほのか、3着6番渡辺真奈美、
4着以降。この6レースもスタート展示と同じように外2人が入れ替わる形、1、2、3、4、6、5という並びになっています。相変わらず対岸からの風変わりません。風速強弱をつけながらという状況。早くも2日目は折り返し点です。前半最後のレースは6レース予選競争が始まります。内枠3人は枠番通りの並びです。昨日後半カード道中その持ち前のスピードあふれるターンで逆転勝利、1コース1番の野田彩香です。野田は今日内枠2走初戦陰線、2コース2番の川原愛美、そして前半の陰線五反田忍は逆転で勝ちました。連勝なりますか。3コース3番の五反田忍です。昨日は減点あった4コースカド1、4番の寺田区、今日1回走り、ここまでは枠番通り。前半の大敗分リカバリーしたいところ、電気意識変えての登場、5コース6番の大橋恵梨香、大外6コース回り5番の西田和香と決まります。スタート展示と同じ3対3のスタイル、1番野田人気の中心です。進入体系インコースから1番2番3番4番6番5番です。スタートしました。1コースそれから4コース5コースあたりが目立ったスタート。1周1マークへ向かって、まずはイン先前の形、1番の野田彩香1周1マーク、内運ぶ2番の川原は前の後席に乗る形、外前3番五反田も2番手までというところ。1番野田彩香危なげのない速攻です。スタートは前提正常でした。単独2番手3番の五反田が抜き出して、その後ろ偶数艇3人3番手出せる状況、2マーク内側潜り込んでくるのは2番の川原、外を回って4番寺田、刺して6番の大橋、3人の三つ覚え戦3番手争い、刺す6番の大橋か外前4番寺田か、内に振動を求める2番の川原か、2周1マークへ向かっていきます。内から冒頭伸ばしていく2番の川原に対しては、握って4番の寺田く、刺す6番の大橋の2周1マーク、ここは大橋の刺しがしっかりと4番の寺田、2番の川原をかわす形で3番手に上がります。上位の顔ぶれ1番3番6番の順、2周2マークへ向かっていきます。先頭1番の野田彩香、2番手3番五反田忍、3番手6番の大橋恵梨香、少し前の後席に乗るような形でバタついた4番の寺田空は現状は4番手2番川原、5番手5番の西田和歌、最後方で最後の1マークへ向かいます。しっかり人気に応える陰線、1番の野田彩香、2番手3番五反田忍と回り、3番手6番の大橋恵梨香対戦。クレース勝ちました。地元1号艇野田彩香選手です。お疲れ様でした。ありがとうございました。ひまたぎ連勝となりましたね。はい、よかったです。はい、それではレースを振り返っていきます。はい、お願いします。第6レース進入内から1、2、3、4、6、5の並びでした。はい、野田選手はインコースからの戦いでした。はい、ここ本番のスタートいかがでしたか。もうなんか85の空中戦がもう遅いと思って全速で行きました。はい、そして1マーク先に回っていきました。ここはイメージ通りターンできましたか。はい、あ、そうですね、まあ、かかりは良かったなと思いました。はい、はい、昨日のコメントでちょっとプロペラが特殊で叩いていたというコメントもありましたが、はい、今日はいい調整でいけました。はい、昨日終わっていろいろしてたらその原因が分かったので、それが改善できてプランも多分よくはなってるんで、はい、改善できたと思います。少しは。はい、具体的にどのあたりが良くなってそうですか。なんか手前の上がりが悪かったんで、ちょっとギアケース見てバックラッシュやって、で手前が来るようになって、はい、良くなりました。はい、また本日この後は12レースに登場予定となりますが、この後はどのように過ごされますか。はい、ちょっともうちょっとペラ調整しようかなと思います。はい、それでは最後にファンの皆様意気込みをお願いします。はい、今日もたくさんタオル見えて力になりました。後半も頑張ります。応援よろしくお願いします。それではカメラさんをお願いします。はい、
今日は白のペンで、はい、サインしていただきます。臨戦押し切りました。後半は12レース2号艇で登場予定となっております。地元1号艇の有岡選手のサインです。はい、放送お願いします。ありがとうございました。第6レース予選の競争成績です。1着1番野田彩香、2着3番五反田忍、3着6番大橋。